何なんだよお前。芸人だよバカ野郎。俺が芸事だ。本気でやりてんだったら教えてやる。人生切って芸人としてやってこうって、そんで浅草来たんだよ。だけさ、本当になれると思ってるの？銀ちゃんみたいに。思ってなきゃやってねえよ。ちょうどよかった。飯でも行くか。ちょうどよかったって、師匠昨日も同じこと言ってましたよ。うるせえなこの野郎。部屋まで面倒見るんだから期待はしてるんでしょ。竹っていう若いの随分と良くなりましたね。最近じゃよ、あいつのコント見るために集まってる客もいるくらいだよ。時代はテレビでしょ、テレビ。さよならあなたのいい加減厳しいだろ。フランスがもうやめちゃえな。タクヤどうなるんだよ。別に全部教えるまでここを畳むわけにはいかねえんだよ。もっと外で力試していって思わない？だけ俺と一緒に漫才しない？何言ってんだこの野郎。漫才だと？てめえ俺の下で何見てきやがったんだこの野郎。だったらここでのったれ死にゃいのかよ。いくらここで爆笑されたって何もなんねえじゃねえかよ。いつからそんな面白いこと言えるようになったんだよこの野郎。師匠に鍛えてもらったんで。命がけで今日も生きてるんだよ。心は土砂降り雨の中帰ってこないでよ。ぶっ壊すんだよ、今までの漫才を。悲しい色の空なバカ野郎な、本物だぞ。 I can get you out of my mind。 何なんだよお前。芸人だよバカ。